はい、ということで今回も引き続き世界初のプロチームトライブゲーミングの皆さんにお話を聞いていきたいなと思います。よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、皆さんの強さの秘訣、こちらにね、迫っていきたいなと思っております。やっぱりダリアンさんも気になりますよね。気になります。What are some of your guys' favorite strategies? So my favorite strategy is based around queen charges. I'm more like a ground attacker, which means queen charge hawk riders or queen charge miners. I think right now it's more queen charge miners because I just like how they work. いつってやっぱりクイヒーディガーとかこう緻密なプランの攻めをするような、そんなイメージがあるんで、やっぱりこうなんかイメージ通りというか。Mine is queen charge Lalo, so Lava Loon. After the queen charge, and I think it's just very flexible and dynamic, and you can fit it to many bases with jump spells or wall breakers and get deep into the base. With the freeze spells that are very strong, you can also counter multi-infernos and break the walls nonetheless. So I just like the variety of attacks you can do with the queen charge Lalo. 彼はね、ウォールブレーカーの使い方はすごく上手で、まるでミサイルみたいにもうピンポイントで当てていくっていう。So my favorite strategy is the Electron strategy. It's a super versatile strategy that everyone at home can practice and do as well. And you try to bring your E-Track into the core of the base, get super much value with a clone spell, and then you Lalo the rest of it, and it's just so much fun to use. For me, it's any attack that involves a queen charge, but lately it's been the queen charge hog. Okay. Because it's so versatile for so many bases. You can always find some entry where you actually can triple the base. And even most of the times you have a slammer for the backhand, which is also very helpful. So what do you usually put in the stone slammer? More hogs. こうなんだろう、配置によってじゃあこの配置お願いねとか、じゃあいつはこの配置お願いね、みたいな役割分担もできて、すごいみんな別々の得意戦術を持っているっていうのは強みになるかなって思いましたよね。I guess starting with Itsu, like, what do you guys do to practice? Clan Wars, Legend League attacks with the new Legend League, doing friendly challenges and all this pretty much. So everyone has had its own style. And when we're working towards an event, for example, like a qualifier, we come together in the evening and mainly attack our own bases, which has two things. First off, we get better in attacking, and the second thing is we can test our own bases, which is kind of like the key to win. 最近になって変わったレジェンドリーグ隊も、あれも一発目でこう検索して出た村を攻めなきゃいけないんで、初見でのこう全開率というか、そのスキルも上がっていくと思うので、新しいレジェンドリーグになってからどんどん予選のレベルがすごい非常に上がっていってるっていうのがすごい実感しましたよね。クラン対戦のために結構いい勉強になるらしい。はい、ということでね、今回はトライブゲーミングの皆さんに強さの秘訣、これにね迫っていったんですけど、もう非常に勉強になりましたよね。そうですね。はい、なのでトライブゲーミングの皆さん、今日はお忙しい中ありがとうございました。ありがとう。ちょっと待ったー！お、何誰？ここだ！ああ、また出たクイーンウォーカーズ。ちょっと待って、いつからいたの？最初からずっといましたよ。いや忍法隠れ身の術です。いや布のクオリティが低くてバレバレ。そうですね。ということで、じゃあ何今日もトライブゲーミングの皆さんと対決しに来たの？そうです。もうじゃあもうその忍者の格好で今日も戦ってやろうってこと？はい。なんかちょっと恥ずかしそうにしてない？いや全然。じゃあちょっとクイーンウォーカーズそれぞれのメンバーの得意戦術ちょっと聞きたいなと思います。ユタは得意戦術何が得意？クイヒーラバルですね。ああ、クイヒーラバル。なんで？もともとクイヒーっていう戦術がすごい昔からやってるので、その延長でどのタウンホールでもクイヒーラバルを得意としてやってます。ああ、やっぱ上手い人からしたらもうクイヒーラバルどんな配置でもいけちゃうんですね。エレンは得意な戦術、まあ知ってるけど得意な戦術何？クイヒーを使わないラバル系統ですね。ああ、スーサイドラバルっていう呼ばれる。もともとタウンホール9の時に空戦術が好きで、もうそれ以降ずっと10、11、12全部空でやってます。全然変えてない？全然変えない。みんな貫き通すんですね。じゃあ続いてガクさんは得意な戦術なんでしょう？そうですね、僕もユタさんと同じでクイヒーラバルなんですけど、クイヒーラバルはやっぱユタさんの方がうまいんで
僕はライドラッシュだったりドラゴンラッシュだったりホグラッシュだったりといったことをこのチームではやっていきたいと思ってます。ちゃんと役割分担気使ってそっちの方向に行くっていうね。じゃあ続いてアーさん得意な戦術は何でしょう？クイヒーホグです。クイヒーホグだ。少し前に環境が変わったじゃないですか。新レベルでいいか。ホグライダーとウォーデンのそのシナジーがかなり良くなったので、そこで得意な戦術を変えました。なるほどね。じゃあ最後にスタドラさん得意編成は何でしょう？スーサイドラバルです。かぶっちゃった空のお手本マンことエレン臨界点突破先生に教わって始めました。なるほど。でそれで自分も空が得意になってって、もう得意戦術にしているっていう感じなんですね。なるほど、ありがとうございます。やっぱりもう世界選手権もうファイナルへの切符を手にしたわけじゃないですか。こうどういったことを意識してます皆さん？5人でやると結構いろいろ戦術できるんですけど、その中でもうまく使えない戦術もあるので、そういうのを、自分がなるべくそういうのを習得するように意識して対戦をしてます。そうなんですね。得意戦術だけではなくて、いろんなレパートリーを増やしていこうっていうそんな意識があるんですね。簡単そうに見える配置でもそこにどういう罠が置いてあってその簡単そうに見せてるのか、実はその配置が難しいんじゃないかなっていうところを深く考えてプランニングするようにしてます。そういうこともね油断せずにやっていくっていう意識がもう大事になってくるかなって思いますんで、やっぱそういうの意識されてるんですよね。それでは参りましょう。バトルしていくわけなんですけれども、ルールの方を説明していきます。ルールは1対1のフレンドリーチャレンジで行っていきます。でお互いが、用意した村をね交互に攻めてもらうわけなんですけれども、多くの星をゲットした方が勝利となりまして、今回もですね負けた方にはクラクラにちなんだもうおつらい罰ゲームをこちら用意しておりますんでね、皆さん覚悟しておいてください。気になる対戦カードはセビックス VS ガクさんとなっております。よいしょいやこれも注目の一戦でございます。入っていったので見ていきましょう。ちなみにガクさんとセビックスさんはねクラメン同士らしくてワンハイブというクランで一緒にやっているらしいんですけども、そのクラメン同士の対決見ていきましょう。編成はこれクイヒーのホグ編成ですね。まずはバルーンでトラップの確認を行っていきつつ、ビビードラゴンで金庫のサイドカットですね行っております。でおっと出てきましたね。まず5時報告からバーバリアンキングも出していって、これはおそらくクイヒーの向き的には6時の壁の中のルートを通らせていくようなそんなイメージですかね。でウォールブレーカーをしっかりと出していって、おっとここで巨大爆弾、まずはウォールブレーカー1体でトラップの確認をしていきながら、テスラですねの確認も引っ張り出していきました。でウォールブレーカーさらに小爆弾を設置していって壁開けを遅らせようという狙いが見えますが、どうだここからアーチャー君しっかりとうまいですね壁開けで、さらに、バーバリアンキングで援軍ですね、火力の薄いところで援軍も釣れましたし、でバルーンでホーミングの確認も行っておりますね。これは無事に楽々と援軍処理することができそうです。さあラバーハンド弾ける前にポイズンを落としていきながら後ろからアーチャーを出していってパピンの処理ですね、これをすることによって無駄打ちを、避けていくといった流れになります。流れとしては今のところ全然悪くはありませんね。でさらにレイジを追加していって、で今回クイヒーホグ編成なんですけどヒールは1枚といったかなり少なめの編成なので、これはあれですね、クイヒーにものすごく仕事をさせていくようなそんな狙いです。でギガテスラの区画に関してはエターナルトームを使っていってホーグライダーたちを守っていきました。さあどうでしょう。アーチャークイーンに対しては敵のアーチャークイーンに対してしっかりとフリーズを落としていって相手のアーチャークイーンも処理していきました。でかつ最後の呪文ヒールを使っていって、で最終区画のマルチインフェノタワーをこれはどうだ乗り切っていけるか。マルチインフェノタワーは5体にしか攻撃できないので、もうホグライダーの数の暴力で押し切っていこうというそんな狙いが見えますね。でロックボマ、おーっとここでトルネードトラップでホグライダーたちずらされてしまいましたが、さあどうだこれはうまいな、うまいぞ。残り1分ありますので、ここからこのボムタワーが最後どのように響いていく。いやでもうまい、さすがトライブゲーミング、一発で全開を取っていく、これはうまいですね。圧巻の攻めでしたね。ヒール一発で足りるんだっていうそんな発見もありましたが、ちょっと最終区画ちょっと不安なんでヒールもう一発ぐらい持っていきたくなりそうなんですけども、ウォーデンのライフオーラとかも合わさったりとかもしたおかげで普通に数で押し切っていっての全開ですね。
ナイス、うまい、パーフェクトアタック。さあセビックスさん前回取っていきました。いや素晴らしいアタック。では見ていきましょう。編成に関してはこれはあれですね、ホグラッシュ編成でスケルトンの呪文で相手のアーチャークイーンを処理していくという狙いで、ヒーローパートでおそらくはギガテスラを狙っていくのではないでしょうか。まずはバルーンを出していってしっかりとトラップの確認をしていて、やっぱりホーミング設置してやりましたね。でしっかりとベビードラゴンでサイドカットを行っていくので、ここからバーバリアンキングやアーチャークイーンがしっかりと中に入っていく、そんなルートが見えてます。でベビードラゴンに対してポイズンなどを落としていって攻撃速度を落としてアイスゴーレムペカですね。ここはやっぱり狙っていましたね。しっかりとトルネードトラップを設置することによって破壊を少し遅らせていますが、しっかりとこれはもうギガテスラ落とせそうではありますかね。ペッカもペッカがちょっと溶けてしまいましたが無事に落とすことができました。でアーチャークイーン、これラバー節の形取っていきますね。アーチャークイーンに関してはもう11時方向でいきなりもうホグラッシュを大量投入していって、でラバーハンドボーエングラバーハンドは無視していくといったそういう狙いがあると思います。で今のところ流れいいですね。0時間のスケルトンの呪文で相手のアーチャークイーンを処理していきながら、そして残りヒール2つをどこに打っていくのか気になるところ。エターナルトームをしっかりと使っていってヒールの節約をしていきながら、3発目のヒールは下の方向、エターナルトームがかかっていなかったホグの方に出していきましたね。でからのここからホグライダーまだまだ生き残っています。これは最後のヒール使ってしまいましたが、ただこれ6時方向テスラ固めでマルチインフィノタワーが残っているので、どうだ溶かされきってしまうのか、どうだあとは数との勝負。でも陸のスケルトンの呪文も出てきてしまっていますが、ただここで大砲も壊していけば、あとはもうスケルトンですね、陸のスケルトンたちを倒しきることができれば、もう前回待ったなしで、前回すごいなクイーンウォーカーズ、またまた前回でスケルトンもここに合わさってきての前回同士で来ました。まだ1分残ってた。まだ1分残ってのガクさん前回お見事、素晴らしい。今回はですねセビックスさんとそしてガクさんの対決、なんと前回同士で引き分けになってしまいました。この場合はもう本当に罰ゲームとかはなしでちゃんちゃんで引き分けてドローで終わるっていう形になりますかね。ならないんですか。罰ゲーム誰がさんがなんで判定が出ました。はい、なんと僕だって負けてないじゃ今回の罰ゲームはですね、自分のライトニングにちなんでこちらをご用意いたしました。はい、でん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 、こちらビリビリ低周波治療器となっております。題してライトニングビリビリ電撃地獄、よいしょ。なんでこいつだったの。なんで関係ないでしょ。バーバリアンすごい。バーバリアンが覚悟した。俺だって負けてないでしょ。レベルがレベルが全然何もない。何もない。まだレベル低いやつですか。こっからどうだ。もっと耐えれよ。ダニエルさんの汗の吹き出し方異常なんですよ。見て皆さん、汗が異常なんですよ。めっちゃ汗の量がすごいですよ。これケイスケさんのせいでしょ。いや俺のせいじゃないです。指示誰がに恨んだらいいんですか。いやということでね、ダリアンさん罰ゲーム受けたということでいろいろとお話を聞いてきましたが、次回はいよいよ2チームが参加する世界選手権の話をね聞いてみたいなと思います。ということでそれでは次回お楽しみに。バイバーイ。